初か。君からは危険な香りがするよ。いつの間に。父さん、大丈夫ですか？ああ、やったぞ。何かがうごめいている。何？驚いたかね。私は不死身なのだよ。不死身だと？では私から行こう。オーレン、あれ行くわよ。それしかないね、姉さん。合体した。驚いた？まあカミンとオーレンでカミオーレンとでも呼んでよ。さっきよりインパクトがないね。ラグス！ラグス！また君の力が欲しいんだ。嬉しい。来たね、ラグス。俺たちで。僕たちが相手だ。貴様ら。あの銀色のオーラ、完璧ではないということか。私のガラスよ、切り刻め。誰だおめえ。私はラグス。
下がっていろ。奴らには散々コケにされたんだ。俺がやる。また進化した。